はい、こんにちは。秋の読み上げ算です。今から合計た15口加減算のみ。願いましては、3826円なり、14063円なり、78310円なり、95608円なり、ひいては57941円なり、加えて75239円なり、ひいては50312円なり、ひいては69021円なり、加えて80947円なり、ひいては41760円なり、ひいては84106円なり、加えて36847円なり、24539円なり、13285円なり、97658円では、その答えは244182。願いましては74029円なり、ひいては17835円なり、加えて53762円なり、26481円なり、69875円なり、ひいては18936円なり、加えて71064円なり、64113円なり、ひいては93175円なり、加えて80692円なり、45207円なり、ひいては59328円なり、加えて38750円なり、ひいては62514円なり、加えて24789円では、その答えは293274。願いましては54873円なり、69051円なり、ひいては40729円なり、加えて87510円なり、32495円なり、64310円なり、43951円なり、86093円なり、35782円なり、ひいては81079円なり、加えて92465円なり、ひいては21846円なり、加えて50637円なり、ひいては79284円なり、ひいては17502円では、その答えは376727。5は3で願いましては89415円なり、96204円なり、61897円なり、ひいては54723円なり、ひいては17085円なり、加えて32501円なり、24685円なり、ひいては71523円なり、加えて69078円なり、92167円なり、13456円なり、ひいては50894円なり、加えて48730円なり、ひいては79914円なり、加えて86392円では、その答えは349386。はい、以上です。繰り返しの練習頑張られてくださいね。次回も5桁を予定しております。じゃあまたね。バイバイ。